一問一答自己紹介。それじゃあ行くよ、せーの。お名前は？マファルです。呼び方は？君。あなたは何系 VTuber？ Identity ya探している赤身。誕生日は？ 10月8日。年齢は？知らない。性別は？男だよ。身長は？170。出身は？インドネシア。チャームポイントは？多分ハンサム。突然ですが、モノマネどうぞ。オッケ活動場所は？ YouTube。はじめの挨拶。 Hey ya yo。終わりの挨拶。Ubay al。推しマークは？赤身とつめ。配信タグは？ Life。ファンアートは？ Art。ファンネームは？まだありません。好きな色は？青と黒。好きなことは？ゲームをしてみ食べる。得意なことは？ここで一言愛の告白。愛してます。好きな食べ物は？ナシゴレン。好きな飲み物は？冷たい飲み物。好きな漫画は？たくさん。好きなアニメは？もうたくさん。好きなゲームは？ゲーシン最高。好きな音楽は？ J-POP。苦手なことは？野菜。尊敬するのは？友達。叶えたい夢は？友達方を探り最後にみんなにる。一言どうぞ。Hey ya yo、マンファルだよ。見てくれてありがとう。私頑張りましょう。みんなを幸せにするよ。